どうも、姿勢改善トレーナーの飯田です。今回ですね、初心者の方向けにピラティスのミニレッスンを行っていこうと思います。でまだ見てない方はですね、以前出してる初めてのピラティスというものを見ていただくと、今回すんなり入っていけるかなと思いますので、ぜひそちらの方もチェックしていただければなと思います。はい、では早速やっていきましょう。まずは丸めるところからですね、前回と同様に、ニュートラルの前に行っていただくと、すんなりと、ニュートラルの形がきれいに作れるというものがありますので、膝の方はこういうふうに、山なりにするように曲げておきます。で手はですね、膝の下を通してもらって背中丸くしておきましょう。はい、で顔はですね、膝の間にうずくませるような形で、呼吸をしていきます。で鼻から静かに息を長く吸っていきますね。息を吸ってもらって、で背中の方の広がりっていうのをしっかり感じてください。で口から吐き切ります。少し苦しいところまで吐き切ったら、もう一度鼻から息を吸いましょう。しっかりと後ろの方がぷくっと膨らんでいるのを感じたら、最後吐き切ります。長く吐いていきます。はい、で吐き切ったら体を一度起こしますね。今度は背筋をピンと伸ばした形からロールバックというものを、今回新しく出ますけども始めていきます。で胸の前にこういう風に円を作ってもらったらですね、背筋をピンと伸ばして息を吸いましょう。はい、どういう形かと言いますと、吐いてで後ろにこのように下がってきます。でそこから吸ってで戻る、こちらがロールバックになりますので、ここからやってみましょうか。吐きながら背中を丸くして、で吸ってで戻っていきましょう。で注意してもらいたいのは、頭がこういう風に前にいきなり出ていかないようにですね、下の方から丸めてます。吐くときに後ろ下がってますが、お尻なのちょっと上向けるように C カーブも入れておいてください。息を吸って戻って、もう一度吐いて、吸ってで戻ります。下の方から丸めていってますんで、最後に胸が引き下がって、あんまり頭は前に行かないように、お腹全体が後ろ下がった時に使われていれば OK です。上下使ってますか？最後もう一回だけいきましょうか。後ろ下がった時に膝開いてこないように注意します。はい、 OK です。ではですね、そのまま今度仰向けになりましょう。はい、で膝の間だったり内くるぶしの間は拳1個分大体いいですね、作っておきますね。でニュートラルのポジションを確認しましょう。で背中まっすぐの形から顎を引いて、首の下は指2本分ぐらい、で溝落ちの下はくっつけておきます。で腰のところは手のひら1枚分のスペースを空けた状態、これがニュートラルポジションになりますんで、まあ、背筋をですねピンと伸ばして、その形が作れてれば OK です。で強度がきつい場合は、お尻の穴ちょっと上向けて、お腹の下が使われた C カーブを作っておいてください。まずは足上げ下げからいきますね。テーブルトップポジションに持っていきます。股関節膝90度の状態まで吐いてアップします。吸ってで下ろして、吐いて逆アップ、吸って下ろす。そのまま続けますね。腰のところのスペースは変わらないようにしておきましょう。ニュートラルの方は手のひら1枚分キープです。なのでお腹に程よい緊張が入っていればしっかりキープできていると思います。溝落ちの裏もいかないですよ。きつい方はしっかりと、お尻の穴をちょっと上向けて、お腹の下使うようにしてください。その方が安全にいきます。はい、 OK です。では両足をテーブルトップですね、今度は両足同時に下ろしてみましょう。ちょっと強度が高くなりますね。これがどうしてもきつい場合は片足ずつ下ろす練習から始めてください。いける方は今両足で行ってます。で下ろした時の方が強度が強いので、吐いてで下ろしましょうか。吐いてダウン、吸ってアップ、吐いてダウン、吸ってアップ。できるだけ腰のところのスペースは変わらないように、変わってきそうだったら足はすぐ戻しちゃっていいですし、あとはどうしてもきつい場合はですね、また C カーブの方を作っておきましょう。もうちょっと続けますね。あと1回いきます。お腹しっかり使ってますか？ OK です。そのまま膝をですね、今度上の方に伸ばしていきます。きつい方は膝曲がってても OK です。ただですね、お尻の穴は今度はちょっと上向けるようにして、ニュートラルというよりは C カーブを作っておきます。
ここから息を吸いながらですね、足を開いて、吐いて閉じていきましょう。吸って開いて、はい、閉じて。もう続けていきますね。いける方はもちろん、かかとを遠くに伸ばして、足を、膝をしっかり伸ばした形で動かしています。ただですね、お腹の下抜けないように、ちょっとお尻の穴は上向けておいてください。呼吸ちょっと難しいですが、吸って開いて、吐いて閉じます。でかかとを遠くに持っていくように、お腹の下が抜けそうになったらすぐ閉じちゃってで OK です。切り方はどんどん開いちゃっていいですからね。はい、ではゆっくりと足を下ろしましょう。初めて横の動きが出てきましたね。はい、では今度は、両足テーブルトップにまた戻ります。では少し広く開いてもらったらですね、そのまま足を横に倒していきましょう。今度はひねる動きが入ってきます。ひねるときはですね、吐いたときにひねっていきましょう。で吸ってで真ん中に戻って、吐いて横に倒していきます。はい、でひねる表現に使ってしまったんですが、足をですね、真横に倒すようにで動かしています。で逆の倒してる方とは逆の肩甲骨ですね、今右に倒してますが、この時は左の肩が浮いてこない、肩甲骨が浮いてこないように床にマットにくっつけたまま動かしていきましょう。あとはCカーブの方を入れているはずなので、お腹の下は常に使われた状態っていうのもポイントになります。はい、真ん中戻ったら一度足を下ろしましょう。いいですね。では今度は肩周りの動きでいきます。では前なりの形で息を吸ってもらって、吐いたら万歳、吸ってで前なりの形に戻ります。この形はですね、ニュートラルポジションのままできる方は続けてください。みぞおちならはなので、手万歳した時も浮かないようにしておきます。どうしても浮いちゃう方は C カーブの方を入れてもらった方がいいと思いますね。あとは手の方も最後まで万歳しきらなくても OK です。生きる方はなるべく手先を遠くに伸ばすようにして大きくで、なおかつニュートラルポジションキープでこのまま続きます。そうですね、大きくなってきたら吐いてで万歳しましょう。吐いてで万歳して、吸って戻す。この方がですね、より、安全にできると思いますので、吸った方が強度が高くなります。はい、OK です。ではですね、今度はお腹の上も使っていきましょう。手は頭の後ろで組んだったら、息を吸って吐いた時に体を起こしていきます。吸ってで曲がって、吐いて、吸って起こして、背骨上の方から使う練習を今してます。なので一番メインとして使いたいのはお腹の上ですね。ここはしっかり使われているかどうかっていうのを確認します。そこを使うためには胸の方ですね、ここをしっかりと動かせているかどうかが大事になりますので、分かりづらい方は胸のところに手を置いた状態、前回と同様にやってみてください。頭はですね、あんまり前に引きたくないので、手で引っ張りすぎないように注意してきますね。頭の重さを、支えているぐらいの程度で後ろに当てておきます。最後も1回いきます。はい、OK です。これだけも結構効きますね。でそのまま足をですね、両足テーブルトップに持っていって、手を前ならえ形にしましょう。この形でも体を起こしてみましょうか。できる方は吐いたらここキープします。辛い方は一旦下ろしてしまって構いません。このまま鼻から息を吸いましょう。で口から吐き切りますね。お腹を使っているので、息吸った時に背中の広がりも感じます。吸った時にククーッと後ろ膨らんでますか。で吐き切りますね。はい、一旦頭を下ろして、足も下ろして、手も下ろしましょう。リラックスします。はい、ではゆっくりと体勢を変えますので、横向きになったら起き上がってもらって、四つ這いの形になりましょう。肩の下に手をついて、股関節、足の付け根の下に膝が来るようにしますね。背中はまっすぐです。はい、ニュートラルポジションを意識してもらったら、そこで息を吸って、今度はしっかりと丸めた形、キャップの状態に持ってきます。吸ってでまっすぐで、吐いてで丸めましょう。反らせる形ももちろん
いいんですけども、難易度としては反らせる形はかなり難しい文面ありますんで、まずは丸めるのと背中まっすぐの意識だけで OK だと思います。はい、丸めるときにこの腹筋の形とあとは下から丸める C カーブの形両方出てきますよね。なので丸めてるときにしっかりとお腹の上下が上下使われているかどうかを確認してください。もうちょっと続きますね。吐いてお腹の上、そして C カーブを入れてお腹の下も使っているかどうか、そしてしっかり吐いてもらうと丸みが出ます。じゃあお腹を使った状態でつま先を立てたら、ちょっと膝を浮かせるのにもチャレンジしてみましょう。吸ってで一旦戻ったら吐いて丸めて、そこから膝を浮かせます。吸ってで一旦戻る、吐いてで丸めて、お腹使ったら膝を浮かせます。はい、で背中まっすぐにしたら最後ですね、吐きながら手と足を遠くに伸ばしてみましょう。そして吸ってでゆっくりと手と足を戻します。今度は反対ですね、吐きながら手を動かした時に体を動かない、そして足もかかとから遠くに伸ばすようにしてお尻使います。吸ってでゆっくりと戻りましょう。もう一度吐いて逆です。ふーっと吐きながらなるべく遠くを目指してお尻を使ってますね。吸ってでゆっくりと戻して吐きながら最後しっかり吐いて吸って手と足を戻します。はい、 OK です。はい、お疲れ様でした。で、初心者向けのピラティスのレッスンなので、まだですね簡単かもしれませんが、ここですねちょっとずつちょっとずつ狙ったところをしっかり効いているかなという基礎的なところができるとですね、この後配信していくレベルアップした形もですねすんなりと、入っていけるかなと思いますので、ぜひですねこちらの方を徹底してまずは練習していただければなと思います。この動画を見ていいなと思った方は高評価だったりチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。また次回お会いしましょう。